をしています。よなんかこっちの眉毛が太いね。きなちゃん、あーかわいいね。きなちゃん一回しか返信しない。なんか絶妙にあったかいよね。クリスマスプレイリスト。なんかさ、どっかに載ってるはず。ノイステのさ、ツイッターとかに載ってないですか、私のクリスマスプレイリスト。去年やったよ私。今年かね。クリスマス配信できたらいいなって思ってる。毎年やってるし、スケジュール次第ですね。ちなみに昨日もクリスマスプレイリストかけて寝ました。ねえ、そうだ、コスプレ何してほしいですか。コスプレするタイミングある？なんかお話し会とかでさ、コスプレするのかな。みんな今週がオンラインで、来週がもう対面ですか。今週、来週もオンラインなの？来週もオンラインなの？来週、今週はね、来週は通称。あれ？何なの？みんな言ってること違うやんけ。どういうことなの？みんな、どういうことなの？今週はオンライン、来週は通所。今週オンラインか。私耳あるかな。耳つけたいよね。何か猫ちゃんの耳ならあるかもしれない。なんか具合悪いのかと思っちゃうから。エヴァンちゃん具合悪いとか。どうしたの？どっちたの？ああ、どっちたの？まくねくねして、よいしょよいしょ。
ねくねして。あ、かわいこちゃんどうしたの。かわいすぎるお主は本当に。お膝の上でも座るか。今日の朝も私のこの手のここで寝てた。ここ枕にして腕枕してた。かわいすぎるね。きなこを迎え入れるためにこう寝てるまである。ガチね。これそれよ、きなちゃんのためにこうして寝てんのよ。マジで可愛いんですよ。夜寝るときはあんまり来ないんですけど、朝起きるといるの。腕の中に、腕の中かお腹の上ね。好きなの？かゆいかゆいなりますよ顔は。だから腕の上。起こされる、なんか飛び乗られると起きちゃう私が。うわっ、感謝祭何するの。あれ村上ありがとう。何とは、あ、猫だ猫だ。こんなもんかしらね。初恋で楽しかったわ。あ、ありがとうね。文化祭やばい。なんかやばいすぎて、なんか全然その練習する時間が作れなくて、やばすぎて私鍵盤買いましたわ。鍵盤キーボード、置く場所あるんだか分からんけど買いましたわ。推し、まあきなこ推しってことは私推しだね。チークいっぱい塗っちゃうんだから、なんか暗くて見えなくてね。えきなちゃん可愛いね。可愛いだね。ごめんボテる。
できた。メイク完成。髪の毛やる。やるちゃん、ちょっと動かしてもいい？あ、降りてくれた。なんと自分から。助かります。あ、下で座ってるの偉いね。偉いね。巻きます。クリスマスプレイリストをアップロードしました。だってありがとう。待てのクリスマスプレイリストです。ぜひ参考に。Apple Watch をゲットしました。つけてないけど。ニコラムさん、レモンティー、ジョイちゃん、ピーチティーの意味はコーラティー。にゃんにゃんにゃん、カモミールティー。きなちゃん、ティントリップ。ダージリンティーだっけ。とかどう？突然のね。
かなきゃ。トリート、かわいいね。これなっちゃんが話し会で来てたトリートのセットアップ、トップスはもうあるねえ。ダメ、こっちで遊んで。これほら紙袋セットアップです。かわいい。こちらは MEN、 MEN ムーミーエム。じゃーん、こちらです。スカートなんとこちらキラキラがついております。かわいいねー。やばい、ブンブンしてる。ブンブンしないで。かわちいでしょう。ゲットしました、こちら。あ、ボロ負け、ボロ負けでー。早く来たいですね。ちゃんと写真撮ってね、私早くちゃんと写真撮ってね。あ、きなちゃんどう？その紙袋の住み心地。いつ何着ようって感じ。何のコスプレしよう。いつすればいいの、コスプレって。するってか、いる？いるか。ひーちゃんのアバターは頑張って描きましたが、なんかうまくいくかわからない。ひーちゃん、
どんな感じのアバターになるんだろう。どんな感じのアバターかな。頑張って書きましたけど、なんかいろんなイラストを参考にさせていただきながら。でもね、むずいですわ。なんか体が難しい。やばい、髪巻かなきゃ。体が。インフルエンザ流行ってるの？気をつけてお大事に。怖いね。人の体かけないんですよね。いつも棒人間。でも頑張って帰って。むずいんだもん。風流行ってるんだ。季節の変わり目だしね。変わり目長すぎだけどね。季節の変わり目の変わり目が。いや、結構頑張ったから、どんな感じになるんだろう。これが自分の描いたアバターを見てる。うーんって。絶妙に熱いやん。
絶妙に暑いやん。アイロンしてるし暑いやん。にらめっこしてるんだけど、うーんって思って。ティナちゃん楽しい？紙袋。大丈夫かな。いけるかな。なんかつけたそうかな。そう、皆さんが今までなんかファンの方がすごいイラストをお誕生日の時とかね、特に多いんですけど、イラストを描いてくださって、でそれ保存してるんですけど、全部いろんなの見て、なんかこうやって描くんだとか、私の、あの画力はもう絶望的なので、私の力だけじゃ無理だと思って、みんなの見て、ああこうやって描いたらいいんだ、あ眉毛はこうやって描くんだ、あお目目はこうやって描くんだ、あお口はこうやって描くんだ、足はこうやって描くんだって言って参考にさせていただきました。だからそう、めっちゃ頑張ったよっ。まあ、キラちゃんとかももきゅんとかおぎちゃんとか、ええ上手なイメージ。多分あの女の子好きだけど、あれ私だよ。え好き？ちょっと聞いてみよう。私の描く絵は幼稚園生の子が描いたイラストみたいな感じですね。なんなら昔の方が上手だったかも、絵描くの描かなくなっちゃうからね。みんな夜ご飯何食べるの？いやモモキュンのサインすごいよね。私サインもさ下手だし、ごめんね、なんかみんな申し訳ないわ。あやばい落ちた。何食べるのみんな。
ませんね。ピザ？マイピザ食べてください皆さん。おいしいよー。朝いい、今日の朝めっちゃ食べたいって思ってた。食べてないけど。お、みんなパーティーするの？ね、そうなんですよ。関東と関西にしかない。アサイ食べたいかもしれないんだけど、違うんですよ、私アサイね途中で飽きちゃうのよ。これ分かってくれる？この気持ち分かるかな。途中でうーんもういいかなってなっちゃうんですよね。ああなるほどね、ミキサーで味変、味変。きなちゃん、浜田亀袋の中にいるの？アサイはなんかベリーみたいな味する。コーラ飲んだことない友達に一言ください。コーラを飲むと鈴木ひとみになれます。クリスマスに食べたいものはスイキン。鈴木ひとみになりたいわけではないよね。友達も間違った。はーい、 OK でーす。コーラ美味しいよー。なりたい、私になってどうするの？みんな私になってどうするんですか？毎日悩むだけですよ。ああ顔が丸いなあって。ノイミー会とサンリオライブどっちも出た。そんなことあるんですか？そんな。そっか。
梅干し食べようかな。梅干し食べて終わろうかな。鏡でずっと顔見る。ずっとテューテューって言ってる。チューする、チューする、チューする。おし、少し箱梅干し、いただきます。塩分大好き。はちみつ梅干しなら何でもいいです。馬ですわ。もう一個食べちゃおう。大きいの。うん、突然あ欲しくなるの梅干し。馬刺し食べてない。食べたい、熊本の馬刺し。え、大きいでしょこれ。うな重美味しそう。きなちゃん、終わらないと。海外の規制についてってみた。ほんまに。ごちそうさまでした。酸っぱかったです。酸っぱい顔です。終わります。突然の別れです。もう最近のんびり配信ばっかしちゃう。のんびりすぎ。もうぐーたらしてる。みんなも息抜きしてね。てなわけでたわめもなきゃ。13位カニグラタン、ありがとうぴっくり。12位クロ、ありがとうぴっくり。11位どんぐり、ありがとうぴっくり。10位グーフィー、ありがとうぴっくり。9位ラタン、ありがとうぴっくり。8
8位高平ありがとうぺかり、7位ゆいありがとうぺかり、6位おかずありがとうぺかり、5位トーマスありがとうぺかり、4位松高ありがとうぺかり、3位マサさんありがとうぺかり、2位たつなぎありがとうぺかり、1位村上ありがさつこえたわありがとうねーぺかりメモ、あーくしゃみです。おー今日で最後だから、明日の君は好きじゃないよ。はい、ありがとうございました。今日も残りあと5時間もあります。有意義にお過ごしくださいませ。ごきげんようバイバーイ。